皆様こんにちは、セリナです。今回は3月1日発売のポーランド情報テベールファンデーション N と3月3日発売ジルスチャートビューティーのブライト&スムースセラムプライマーグローシフォンセラムフィルターをご紹介していきます。ジルスチャートとポーランド情の新作パウダーファンデーションはパウダーファンデーションなのにしっとりとしたツヤ肌が叶うということで、乾燥が気になるけれどパウダータイプのファンデーションに挑戦してみたいという方にすごく使いやすそうですよね。今回はジルスチャートの新作プライマーを塗った上にこの2つを半眼ずつに使って仕上がりや4時間後のマスク崩れ、そしてメイク直しとして使った時にどんな感じになるのか見ていきますので、気になっている方に少しでも参考になれば嬉しいです。またこちらのチャンネルでは他にも新作のコスメを中心にご紹介しておりますので、気になった方はぜひチャンネル登録して動画もチェックしていただけたら嬉しいです。それでは早速始めていきます。まずご紹介していくのはこちら、3月3日発売のジルスチャートビューティーブライト&スムースセラムプライマー SPF20 の PA2 プラスです。毛穴や凹凸をカバーして潤うフラット肌へ。スキンケアのようなみずみずしいメイクアップベース。柔らかく光を反射しワントーン明るいナチュラルな仕上がり。まるですりガラスのようなセミマット肌へ。毛穴カバー効果が高く凹凸や色ムラも薄く均一に補正。みずみずしく滑らかな伸び広がりで均一な膜み。汗でにじみにくく負担感のない薄膜が続くという3つのポイントがあります。カラーは1色展開で01番のフェアリーアイボリー、妖精のように儚く透明感のあるアイボリーというカラーです。続いてジルスチャートビューティーグローシフォンセラムフィルター。光ときめ細やかなパウダーが叶えるグローシフォン肌。しっとり艶やかな肌が続くパウダーファンデーション。こちらは SPF26 の PA2 プラス。毛穴、色ムラ、凹凸を光で飛ばし透明感あふれる艶やかな肌へ。セラム成分でパウダーをコート。しっとり滑らかできめ細かいベールが続く。カバー力と透き通るような素肌感を残した艶高い仕上がりを両立。くすみにくく密着性のある綺麗な膜が続くというパウダーファンデーションです。カラーは標準色の103ヌードでご紹介していきます。そしてこちら、ポーランド情報テのベールファンデーション N。透けツヤ素肌をまとう光ベールファンデ。パールをはじめとした多くの板状パウダーで構成。化粧膜が面で光を反射し、どの角度からも光をきれいにリフレクト。気がかりを光で飛ばしながら美しいツヤ肌を演出します。そして自然な血色感と透明感。デビュー時からのこだわりである秘密の赤い光、スクレルージュを増量。肌に透明感と血色感を与えます。カラーはこちらも標準色の102番でご紹介していきます。それではジルスチャートの新作プライマーから実際に肌の上にのせてみたいと思います。店頭で BA さんの手元で見せていただいた時にすごく綺麗なトーンアップ効果を感じられるなと思いました。質感としてはこんな感じでかなりみずみずしくて伸ばしやすいので、肌表面のかさつきや乾燥が気になる時にも問題なく塗りやすいですし、重すぎるテクスチャーというわけでもないので、これからの崩れが気になる時期にも使いやすそうです。はい、こちら側にジルスチャートの新作下地を塗ってみました。何も塗っていない方と比較してみても顔に塗ってみるとやりすぎ感はないですが、かなり自然に綺麗にトーンアップしてくれていますよね。そしてすりガラスのようなセミマット肌に仕上げてくれる下地とのことでしたが、みずみずしいテクスチャーだからか顔の中心などには程よいツヤも感じられるような仕上がりでした。近くで見てもこんな感じで
厚塗り感は全然ないですが、ちゃんと毛穴や凹凸をフラットにしてくれています。みずみずしいテクスチャーで毛穴や凹凸を滑らかにしつつ、べたつかない程度に少しクリーミーさもあるので、毛穴や凹凸を軽く埋めてくれてるような感じの仕上がりです。どうしても毛穴や凹凸を埋めてフラットにしてくれるタイプの下地は、重くなってしまったりパサつきが気になってしまうということもありますが、こちらの下地は程よいみずみずしさと適度な軽いクリーミーさで埋めてくれる感じなので、どんな肌状態の時にもとても使いやすいと思います。手元で見た時はもう少し白っぽくなってしまうのかなと思いましたが、顔にのせてみると白すぎるというわけではなく、素肌がワントーン明るくなったような見せ方をしてくれるので、自然にトーンアップ効果を狙いたいという時にも使いやすそうです。最近の新作下地はどれもかなり良くなっていますね。はい、両方に下地を塗ってみました。全顔に塗っても白っぽくなりすぎることもなく、でも首と比べるとやはり少しトーンアップしている感じはします。みずみずしい保湿感もありつつ、毛穴や凹凸をフラットに埋めてくれている感じなので、これから使うパウダーファンデーションとの相性も良さそうな下地だなと思いました。それでは、ジルスチアートとポール&ジョーの新作パウダーファンデーション、半眼ずつに塗って比較していきたいと思います。どちらもしっとりとしていてツヤ肌を叶えてくれるパウダーファンデーションということなので、2つにどんな感じの違いがあるのか楽しみです。まずはこちら側にジルスチアートのグローシフォンセラムフィルターを塗ってみます。そこのスポンジでしっかりと塗っていきます。ハイカバーすぎず、ナチュラルすぎずな仕上がりですね。はい、こちら側半分にジルスチアートの新作パウダーファンデーションを塗ってみました。ブランドからの説明の通り、しっとりと滑らかに肌に密着しているようなツヤがとても綺麗ですよね。こちらはまだ下地のみの状態ですが、何度か付属のスポンジでしっかりと重ねても全然厚塗り感がなくて、つるんとした仕上がりに見えますよね。近くで見るとこんな感じで、重ねていくことである程度のカバー力を得ることができました。こちらのファンデーションは近くで見るとあまりツヤが目立つ感じはしないですが、少し距離があるとこんな感じで頬の高い位置などに綺麗なツヤが乗っているように見えます。そしてさらにこういった気になるニキビ跡などの赤みをカバーしていきたいと思います。スポンジでタップしていくと意外とカバーもしてくれますね。このくらい粉感がなくてナチュラルでツヤも出してくれるタイプなのに、意外とカバー力もあるところも使いやすそうです。そして肌表面を触ってみた感じは、しっかりと何度か重ねましたが、つるんと滑らかな質感になっていて、全くパサつきを感じないです。保湿系の下地やリキッドファンデーションを塗った上に、しっとりとしたルースパウダーで仕上げた時のような肌触りなので、乾燥肌の方にも使いやすいんじゃないかなと思います。近くで見てもパウダーファンデーション特有の厚塗り感や粉っぽさは全くなく綺麗ですが、少し距離がある時のこのつるんとしたツヤ感が特に綺麗なファンデーションだなと思いました。この鼻筋のハイライトを仕込んだようなツヤがすごく綺麗ですよね。では続いて反対側にポール&ジョーボーテの新作パウダーファンデーションを塗って比較していきます。こちらのパウダーファンデーションはスポンジではなくブラシがついているので、このブラシを使って塗っていきます。こちらはリニューアルアイテムということで、以前のものよりもカバー力とツヤ感が増したとのことでした。ブラシで塗っているというのもあると思いますが、ツヤがものすごく綺麗です。そしてブラシもこんな感じの毛が密集しているタイプだからか、ブラシ塗りをしている割には意外とカバー力も感じられます。はい、こちら側半分にポール&ジョーボーテの新作パウダーファンデーションを塗ってみました。ジルスチアートのつるんとした滑らかなツヤとはまた違ったパールで作ったようなツヤが肌全体に乗っている感じがします。ポール&ジョーは近くで見てもこんな感じでパールのツヤ感を感じることができます。
ブラシ塗りをしているのでカバー力は落ちてしまうかなと思いましたが、意外とこんな感じでブラシの先端でトントンと乗せるように置いていくと、赤みや色ムラなどもカバーしてくれます。そして気になる部分はさっと塗った後に磨くように塗っていくと、より毛穴を埋めつつパールのツヤがどんどん出てくるような感じがします。ブラシで軽くつけているからか、下地とパウダーが密着してくれている分、肌表面を触った感じは下地のみで仕上げている時のようなもっちりとしたしっとり感が続いています。パウダーファンデーション独特の粉っぽくなる感じが苦手という方にすごく使いやすいと思います。ただ、パールによるツヤ感が強い分、少し毛穴が丸目立ちしてしまう感じが気になります。アップで比較してみるとこんな感じです。どちらもカバー力はだいたい同じくらいで、薄付きすぎず厚塗りすぎず、ちょうど中間的なカバー力を得ることができます。ジルスチャートは近くで見るとツヤは抑えめで、ポール&ジョーは近くで見てもパールによるツヤ感を感じることができます。カラーもどちらも標準色を使用していますが、ポール&ジョーの方が若干イエロー寄りな色出しな感じがします。どちらも肌表面に粉感が全然なくて、塗りたての時点でもかなりしっとりとしているので、乾燥肌の方にも安心して使いやすいと思いますし、ジルスチャートは距離があるとつるんとした滑らかなツヤが綺麗で、ポール&ジョーは近くで見ても距離があってもパールで作ったようなツヤが肌全体に乗ってくれるので、パウダーファンデーションでツヤ肌に仕上げたいという方にもどちらも使いやすいと思います。はい、外の自然光で撮影しています。自然光で見るとよりジルスチャートの内側から発光するようなトーンアップ感と鼻筋のツヤ感、そしてポール&ジョーの顔全体にパールのツヤが乗っている感じがわかりやすいと思います。自然光で見てもどちらもツヤ肌仕上がりです。ではここからマスクをしたまま4時間過ごしてみて、崩れ方にどんな感じの差が出るのか見ていきたいと思います。どちらも塗りたての時点でかなりしっとりとしているので、乾燥が気になるという点ではクリアしていると思いますが、皮脂崩れにはどのくらい強いのか楽しみです。はい、あれから約4時間ほど一度もお直しせずマスクのまま過ごしました。崩れについてどんな感じか見ていきたいと思います。マスクの中の肌はこんな感じです。どちらもくすんでくる感じもせずに、このくらいの距離で見るととても綺麗なままと思っていますが、私が皮脂が気になる肌タイプだからか、両方とも保湿によっているパウダーファンデーションなので、顔全体のテカリが気になりました。アップで見るとこんな感じです。特にポール&ジョーの小鼻の横の皮脂の感じが気になるのと、どちらもしっとりとしていて少し重さもあるパウダーだからか、マスクのプリーツに沿ってファンデーションが剥げる感じが気になります。肌表面を触った感じも塗りたてからどちらも粉っぽさがなくとてもしっとりとしていましたが、特にポール&ジョーはパウダー感が全くなくなるくらい保湿感を保っているので、皮脂崩れが気になる肌タイプの方には少し気になると思いますが、乾燥肌だけどパウダータイプのファンデーションを使いたいという方には使いやすいんじゃないかなと思いました。それでは最後、皮脂が出ている部分をティッシュオフして、お直しに使うとどんな感じなのか見ていきたいと思います。まずはジルスチャートです。粉感は全くないですが、しっとりとしている分少し厚みがあるので、皮脂が出てよれてしまった小鼻の横などに重ねると少しパウダーが溜まる感じが気になるかもしれません。頬などは重ねていくと毛穴をぼかしてくれる感じに復活するので、崩れてしまった部分は一度オフしてから塗り直すなどをした方が綺麗だと思います。続いてポール&ジョーボーテです。ポール&ジョーはブラシがついているのでお直しにも使いやすいかなと思いますが、こちらもしっとりとしている分少し厚みが気になるのと、パールが強いので、こんな感じでお直しで使うと少し毛穴落ちが気になる印象です。
でもパールによるツヤは復活してくれますね。はい、それぞれお直しで使ってみるとこんな感じです。ジルスチュアートは時間が経ってもくすみ感は全く気になりませんでしたが、お直しをすることで自然にトーンアップされた透明感のある滑らかなツヤが復活するのと、ポーランド女王はパールによるツヤが復活してくれます。ただどちらもこんな感じでしっとりとしている分少しパウダーに厚みがあるので、ジルスチュアートは崩れた部分にパウダーが溜まってしまうのが少し気になるのと、ポール&ジョーも毛穴に溜まってしまう感じが少し気になる印象です。上からお直しでさらに重ねても全然粉っぽくはならなくて、両方ともとてもしっとりとはしているので、パウダーファンデーションでもしっとり感が欲しいという方や、ツヤ肌に仕上げたい方、そしてある程度のカバー力が欲しいという方には使いやすいんじゃないかなと思いました。はい、ではこんな感じで3月3日発売、ジルスチュアートビューティーの新作プライマーと新作のパウダーファンデーション、そして3月1日発売、ポーランド情報店のパウダーファンデーションを比較しながらご紹介していきました。今回のパウダーファンデーションはどちらも塗りたてからパウダーを塗っていないかのようなしっとり感で、時間が経っても乾燥してきたりパサつく感じはしなかったので、乾燥肌の方にも安心して使いやすいパウダーファンデーションなんじゃないかなと思いました。特にジルスチュアートはくすみ感のないトーンアップしたような肌を長時間持続させてくれて、現在もジルスチュアートのパウダーファンデーションでメイクしていますが、ハイライトを使っていないのに頬の高い位置や鼻筋のツヤがとっても綺麗ですよね。しっとりとしつつハイライトなしでもツヤが欲しいという方にぴったりなパウダーファンデーションだと思います。そしてポーランド情報では付属のブラシで塗るとジルスチュアートよりもさらにパウダー感がないくらいしっとりともっちりとした肌に仕上げてくれるので、より乾燥が気になるという方はポーランド情報ってすごく使いやすいと思います。肌全体にパールで作ったようなツヤが乗るので、顔全体をツヤツヤに仕上げたいという方におすすめです。気になっている方はぜひチェックしてみてください。メイクについてのご質問やこんな動画が見たいなどございましたら、お気軽にコメントやチャンネル登録していただけると嬉しいです。それでは最後までありがとうございました。